はい、ということで、線状降水帯ということでね、まあこれが発生したらということで、まあこれは通りなんですけどね、まあ毎年、まあこの梅雨の時期とかになると、また話さなきゃいけないのかなと思うと憂鬱ではございますけども、まあ、あらかじめね、こう言っておくことで、まあ日々の備えになるのではないかなということでね、線状降水帯バックビルディング型とも言われている、まあ積乱雲でございますけども、まあ、基本的には積乱雲がこう積み重なってできるということが多いと思うんですけども、まあ乱層雲で線状降水帯っていうのはあまり聞かないんでね、まあほとんどが積乱雲だと思われます。まあ積乱雲をこう積み重なっていく、まあ水蒸気が非常にこう多く発生する、まあほとんどが梅雨の末期に差し掛かった頃に日本付近ではこの線状降水帯っていうのは、まあ、起きやすくなるというふうには考えられております。が、しかし稀にですけども、その台風から湿った空気が流れ込んだ影響によって、梅雨以外の時期でも線状降水帯っていうのは発生するということが、分かっておりますので、まあ、なので、それが発生するということは、まあ、日々の備えっていうのはね、重要なのかなとは思いますね。